人生初のプレッツェル作り、全粒粉を入れて全粒粉チェルにしました。成形がすごい難しい。炭酸水を入れたお湯で茹でてみます。このお湯はラウ原液っていうみたいです。重曹のアルカリのおかげでメイラード反応が起こって、それで褐色に仕上がるらしい。仕上げに岩塩を振ったらこんな感じでできました。めちゃめちゃサクサクってしてて、思ってたのと違いましたけど美味しかったです。